next stop is 長町1丁目 N14。新進クリニック日帰り科糖尿病内科リハビリ科小児科婦人科の長町メディカルプラザ次です。不動産売買買取のアストホームはこちらが便利です。出入り口付近の方はドアの開閉にご注意ください。出口は右側です。